やばいやばいやばい、始まる始まる。放送ページ表示、読み上げが聞こえづらいな。お待ちください。もう1分経つかな。もうちょいです。よし、 FM リゴ今日はいつまで持つかな。転送速度は、転送速度はおバッチリだ。さすが駅前はいいですね。こんにちは。読み上げがなんか前回からかすれ声なんですよね。これなんでだ。おはようございます。暑い、まだ日陰ですけどね。女子の群れ途中で降りていきました。じゃあ自動無料延長オンにして、薄焼きは今日のルートは通らないんですけど、まだわかんないです。雨が降ってきたら、といっても雨が降ってきたら放送やめてしまうからな。うん、レストランってなんで。そう、新島島駅まだ晴れてますね。15時ぐらいから雨の予報です。あ、で向こう側の旧島島駅、ちなみに島島っていうのはこの辺りにあったあの集落の名前らしいです。あったというかあるのかな。はい、 YouTube ありがとうございます。うん、寿司クワガタでしょう。お、あ、リアさんいらっしゃいませ。ご無沙汰してますかね。うん、なんかハスキーになってるな。今なんて言われたかな。うん、輪行してきました。さて、早く行かないと今日はお一人です。お昼は今食べました。あの松本駅の乗り換えでおにぎりとサンドイッチ買ってきて、今ここでベンチで食ってました。うん、何が大丈夫、小型でしょう。トンネル今日は、5時半起きかな。乗ったのは6時、7時前ぐらいの列車ですけど。あ、反射テープ、反射テープで30段ですかね、だったかな、確か30段。さて、まずスタートする方向間違えちゃいかんよな。若干急いでますね。こっちかな。うん、輪行できました。あずさできました。あずさはスーパーじゃない方のあずさの方が車両確か新しいんですよね。まあ、スーパーの方が 1時間近く早いのかな、松本までだと。なんですけど、あのスーパーの方はあっという間売り切れたんで、ん30段もちろん全部使わないですけどね。27段の時と30段の時とでそんな変わらん。27じゃないや、前私が乗ってたのは21段だな。これが新島島、あ、旧島島駅。今物産売り場になってますけどね。観光案内所でもあるのか。うん、21段、前7段、後ろ7段でしたからね。ていうかギアの段数が多いことをバカにする風潮もありますよね。その価値観もわからんな。単にそれバカにしたいだけだろ、単にあの非難したいだけだろ。それ別に30段あろうと21段あろうとどうだっていいと思うんですけどね。33、本当に11段まで行ってるんですか。まあ、ただ30段とかなってくるとメンテ的に微妙になってくるのかな。あんまり幅が狭くなってくると問題ありそうだから。あとチェーンに互換性なくなるのも嫌ですね。そう、あと機材をバカにする風潮もありますよね。いい機材乗ってる人をバカにし続けるっていう、そんなんどうだっていいと思いますけどね。まあ気にしてる人は気にしてりゃいいかっていうふうになんかいきなり、あ、間違えた間違えた。うん、やっぱりここ間違えましたね。今のわざとじゃないんですけど、
こっち行ったらあれですよね、下りで楽ですよね。こっち行ったら楽すぎますよね。確かこっちだ。あれ列車こっちから来たっけ。なんか私列車反対側から来たような気がしてたんですけど、逆ですね、逆ですね。無断変速って自転車であったっけ。車確かあるんだったかな。天然天下。まあすぐ気がついたんで、 GPS のあの地図が動き出すのを見てどっちかっていうのを見ただけなんで、最初からあの確信していたわけじゃないですから。いや、まだ迷ってないです、まだ迷ってないです。前も来たんですけどね。こんにちは。薬膳カレーって前来た時あったかな、2年前に来ましたね。前は古い車、荒れてる。ナマコ壁だ。そう、電子機器依存してますから。電池切れると何もできないが、こんにちは。今日は白樺峠の方回っていけるかな。そう、ただの、いや、方向音痴が主体なのかな。何、マウンテンバイクです。前のとこであった。気温はそんな暑くないですね。まだ日向でじっとしてる、暑いけど。サスペンションの手入れ何のことか分かりません。サスペンションはエアサスなんかは空気入れたりするんでしたっけ。少しは。そう、このタイヤはあの完全スリックタイヤですね。 1.5 インチ幅。これがですね、幅の割り重いんですよ。あ、今ここもう切れた。あれ、なんで。じゃあちょっとお待ちください。どっか日陰で。いや、私は指差す方向は一応方向には行くと思う。方向は間違ってるだけで。じゃあちょっとこの日陰で確認。あれ、何ですかね。うん、車多いと思いますよ。結構乗り倉に明日登ります。今日は麓まで。麓つっても 1700m ありますけどね。今さっき出したつもりなんだよな。あ、なんかエラー出てる。ちょっと待ちよ。空気圧どのぐらいだったかな。80-90psi だったかな。単位忘れたんですけど、なんかそのぐらいの数字です。100はいってないですね。ロードバイクよりは空気圧低い。パンパン。よし、これで今ここ行きましたかね。行ってなかったらサーバー側に繋がらない状態かな。あの休日の負荷とかで。行きました。どうも。上大岡。大岡山じゃなくて。お、ありがとうございます。浜海寺、ああどうですかね。海事ってどこまで行くんだっけ。基準雨量いっぱい書いてあるけど、そう、野麦峠も行きたいんですよね。いっぺん現地集合。そう、あの最初アツさんからダイレクトメッセージ来て、あのコンディションアツさんから、うん、お前だと、お前って言ったの、お前、てめえ、田舎行くときは列車しかないです、私は。んスイカ、あー道の駅のとこか。あー、そうですね、道の駅は今日通るからまたスイカ食べていこうかな。あそこカットスイカ売ってたんですよね。いや、カットスイカっていうか、あのお前、てめえ、上高地は2年ぶりですかね。んカッパ、
そう、チャリを積んでいくんです。お前はまたお前って言いやがった。首筋、私は今はあのバンダナつけてて、若干それで首筋が隠れてんだかどうだか。あ、安曇野ってとこはないです、まだ。あ、そうだっけ。こんにちは、お前。去年、あ、一昨年になりますね。そうです。ただアーツさん夫妻と3人じゃなくて、今日は、あ、なんか今回皆さんいっぱい来るみたいですよ。自転車、あの畳平まで行けます、上まで。アーツさんが産んだんじゃないけど、まさにお子さんが生まれてますね。バンダナ、ああ、上高地は、お前ってそうなんでしたっけ。あれかも、2年前なんか。そう、2年前。貴様、そうそう、右がいけるかな、これ。あ、スイカ有名なんですか。そう、今日こっち来るとき、塩尻駅通ったんですけど、あそこ、あそこはなんか武道橋らしいですね。勝沼みたいに。で、ここは、あ、これ右行ったら、ダメか。そう、前回2011年ですよ。あ、これ右ダメか。じゃあまっすぐだ。売店はなんだっけ。日本はこの山越えた向こうの高山の方とかあまり行ってないですよね。白川郷行ったことない。前向こうに抜けて高山市行った時にはそこから南下して、あの下呂温泉に行ってから帰りました。下呂温泉から輪行で。なんか今のところ危ない運転は特に気がつかないですね。岐阜、いや岐阜はほとんどないんですよ。高山通った、あ、この道のことですかね。今日は19時までに宿に着かないといけない。平湯ってどこだっけ。飛騨高山、高山だけ行ってます。電波は一応一通りありそうです、白樺峠含めて。ん、ラジオ、電気自転車、今のやつだったら今日のコースとか走破できるかな。40何キロありますけど、あ、黒部も行ったことないな。でもあそこは自転車で通れはしないですよね。で、ずっと上りです。今日は一瞬だけ上り返しのために下るかな。あ、山ですか。登山はほぼやったことないな。富士山で痛い目にあった。トロッコ、あ、なんかトローリーバスとかあの辺りか。え、岐阜側に機材、私のやつはノートパソコンは割と熱くならないやつ、富士通ルークス U の G90 だっけ。ここ今長野県のはず。多分ですかね。で、アルピコグループのあのカラフルなパステルカラーのやつ。臭いかな。それほどでも、うん、サンダル、体力あったらいろいろできるでしょうね。まあすごいと思います。トンネル、いや、ないです。でも後半は避けることは一応できるかな。レッツノートにすると画質はもう少し良くなるかもしれない。でも大してそんなに変わらないんじゃないかな。あの転送速度の問題が、画質向けは確かにマシンパワーである程度よくできると思いますけどね。津貝池って、あの奇変に母ですかね。津貝池なんか行ったことなかったっけ、津貝池って。あ、気温30度もある。意外と暑いな。乗鞍、明日登ります。今日は乗鞍高原という温泉地帯みたいなところ、あの宿がいっぱいあるところ。もうちょいなんか言い方ないか。別荘地でもないし、別荘地かな、あそこ。
まあ観光地ですかね、乗鞍高原という観光地まで、ん PS ビータ、ん雲と戦う、30度意外と暑い、下り、あ、そうだお前、あ、私ですか、またお前って嫌がったな、仕事は IT 系というところまでしか明かしてないです。それ以上の、あとなんだっけ、細かい情報とか学歴とかそのあたり の, あのなんか収入を、あの収入を、推測できそうな情報を隠していることになるのかな、これは。だってあのめちゃくちゃお金持ちとかバレたら妬まれるじゃないですか。そう、勝ち組、カタカナで勝ち組この忍者スレイヤーのネタもしつこいか。結構その学歴とかで、前なんか学歴をやたらついてくる人いましたね。そうそう、1000万、え、どんだけで1000万、年間巨人電話番、そうそう、誰、そう16級、前なんかそれやろうとしたことあったような気がするんですけどね、どうだっけ、なんかでうまくいかなくて今のに落ち着いたんだったかな。そうそう、あの乗鞍スカイライン、今日、あ、バンビ T シャツ持ってきました年収1000万強し、人面みたい、ん、あ、そうです、薄焼きカフェは雨が降ってたら夜かも、雨が降ってなかったらそこの上の道を通って、あの白樺峠っていう方に行きます。ちょっと余計に登る方向に、また下る方向で、で、すいません、コメント今だいぶ飛ばして、あの私はコメント飛ばすときにはほぼ悪意ないですから、単純に処理能力追いついてないだけです。飯はさっきあの松本乗り換えで買ってきたおにぎりとサンドイッチで駅前のベンチで食いました。あ、うん、もっと使え、まあ 宿だけですかね、使ってるのはほぼ、 あとあの輪行で列車列車コメント、でも結構あのコメント書いて読まれないとカチッとくる人多いですからね。新幹線、今日はあの暑さできました、特急暑さと、あ、お疲れ様です。あとあの上高地線、長野電鉄上高地線だっけ、松本電鉄だっけ、あ、確かあれだ、あの長野と松本間違えるとあの怒られるんじゃなかったっけって期待してるから、で、ほんとする器でも、まあイライラするなっていうのも難しいですけどね、惹かれること、うん、あ、明日帰ります。松本でですでしたっけね、ふう、ん、キンキン神社ってライバル心があるっていうのはこの間どっかで、確か Z さんと渋峠から下っていった先で聞いたんだっけ、あの帰りの電車の中でおばちゃんからなんかやたら一方的に話をするおばちゃんがいて、お、信州酒機構、酒だ、何に盗まれた、荒れてます今、酒機構だ、酒だ、私は飲めないけどな、番組が、気温さっき30度で出てました。今日、いや明日は乗り返して戻ってきます。どうだろう、向こうに降りた方が電車と時間かかりますよね。あとは今日雨が降って白樺峠行けなかったら明日下りで通ろうと思ってるんで、ん、何がやらしい、右、あ、そうそう、上高地って位置関係的にどっちだろう、乗鞍の北側ですかね、池組 MKGM、 お、長野銀行の ATM があんなとこに、 ATM はたまにあの精子を分けることがあるから、あ、自転車マウンテンバイクです。
タイヤ細いけどマウンテンバイク、ツーリング仕様のマウンテンバイクかな、オンロードツーリング用の、なんかそのそれっぽく言うと。気温30度、詳細ん白樺、この中が、あ、昼ごはんおにぎり食いました、コンビニおにぎり、粛清、何の話、あ、マラさん安心してるみたいですね。そうそう、あの自動でコメント取ってるから知ってる。楊翔さんと一緒に走ってたんですかね。飲み物、今麦茶は500一本だけです。今日は途中の道は、あの国道を通ってる間は3割、うん、国道走ってる間は自販機に困らないと思うんで、ふう、新宿そばこの辺りですかね。暑くて乗れんときには高いところだ。複数人、明日複数人です。テンションは複数の人と、あ、生ではですね、そう、まだ大した勾配じゃないです。おっと、おー、あれ釣りしてるのかな。女と、なぜ女と走らねばならない。明日山頂まで行きます。ここは電波ないかな、車より。うわ、さて、だからあまり喋れなくなります。坂がきつくなってくると、ダメだ、ハスキー声じゃ全く聞こえなくなる。あ、行こう、ガイドつけるの忘れてた。涼しい、引かれて、てめえ、あ、涼しい。ここは歩道は危ないな、ちょっとハンドル操作間違うと落ちる。で、この段差は結構怪我するぐらいの段差がある。あ、段差降りようと思って降りるときはいいけど、うっかり落ちたりすると危ないから、電波はあるまいよ。トンネルそんな怖くないけどな、どうかな。最後の言葉か、マジで切れる。あなたは車に乗るのは危ないですよ。まあ実が与えない限りは切れてもいいけど、ダメっぽい。まだかな、乗りました。使ったら、ラグありますね。結構ライト途中でさっき気がつきました。てめえ、ああ、途中のバッファローが流れていってるのか今。歩道走りない、無理言うな。あんな歩道走れるか。あれ、ちょっと待ってよ。あれ？ルートが表示されてないな。あ、されたナイスガードレール、工事費が、うん、人が歩くのギリギリですよね。大阪さんはどうしてるかな、ツイッターとかないしな。ダメ、天気今んとこいいんですよ。この後は雨予報なんだけど、どうなんだろう。
こういう道、車が来ないなければな。いらっしゃいませ。いらっしゃいませ。おお、竹、あ、延長できましたね。でも、うん、ただ車多いです。ガムブログ、あれ、あそこの店の名前なんだっけ、豆なんだっけ、豆屋さんじゃなくて、あまり、私はダンシング、最近ダンシングが復活してきました。あ、結果もそれ昔の話ですね。もう昔のことさ。うん、久々に、今日は電波は一応あるはず。うん、とかありだ。上下豆でしたっけ、あそこは。あそこは今日は一応ルート上はスルーしてしまいます。まあトンネル通りは行けるんだけどな。でも昼ご飯のはもう食べたし、なんか草から下ってます、もったいねえ。うん、ユニクラ、うん、あ、通販、まあこのダムのとこも営業しに来てるんでしょうからね、おそらく発送元は別のところに。延長は今できましたが、延長作業は起きるかもしれない。スキー場、うん、ノリクラは何といってもヒルクライムですね、私的には。まあもちろん参加したり したこともないし、する気もないけど、今日明日みたいに好き勝手に自分で登るのが前提です、私は。さて、きつくなってきたな。参加しないの？タイムが気になるようなことは一切やってないので。ノリクラ2回目ですね、2年ぶり。そう、ヒルクライム、うわ、ハドンさん今回参加じゃないんじゃないかな。いらっしゃい、かっこち。今のところまだ大丈夫だな。バイク取りましたっけ今。負けず嫌い。あ、そうなの。負けないために勝負しないみたいな。前回来た時よりは暑くないな。うん、大正駅ってどこですかね。確か畳平のところにも行けなかったっけ。こんにちは。うん、今は前も後ろも真ん中あたりかな。もうちょっと後ろが軽め。息は切れてるけど、まだそんなきつくないです。エントリー、うん、上高地行ってないな、上高地。保険と、なんだっけ、ママチャリ、どれのことだろう。ママチャリだと、青森の時の、佐藤さんだっけ、斉藤さんだっけ、また忘れた。田角ダムだっけ。お隣のタイム。新市民、あ、そうですか。列車通ってないのに、バスも混むからバス輪行できないのに、みんな川崎か。川サイクリング。よっと。ダム。
本当昼から見ても時間が一般的な自転車乗りの基準の倍以上かけてますからね。あ、お寺さんのニュースですね。あれ何寺だっけ。この先トンネルも多いですね。今日はなんか喉が最初から枯れてる。で、ドリンクはもちろん麦茶です。夏は麦茶以外ないね、味的に。給水、給水物は今日は流れてないですね。もう麦茶冷たくなくなってます。でもそんなに熱くないんだよな。よし、あ、ね、コキなんですかあれ、カクと書いて。塩分、まあ昼ご飯でダメですかね。延長忘れてたけど大丈夫ですね。東電、日焼け止め塗りました。めっちゃうまい。変な。サイクル用のボトルはしないですね。一応アルミ箔みたいなの貼ってあるやつもあるけど、保温ボトルじゃないですね、ほとんど。で、プラスチックの匂いが結構する。宿は多分電波あると思います。あ、確か無線が使えるんじゃなかったっけ。無線LANが。健康に、塩分抜きか。サーモスは最近持ち歩いてないですね。持ってきてもいいんですけど、都内でも紙パックのお茶があったらゴミ少なくできるんですけどね。こんにちは。途中蕎麦屋さんがあったのか。時間的には こっちで食ってもよかったですね。おやきもある。お、自転車だ。あれコロナ後かな。昼ごはんおにぎり。お昼はおにぎり食べました。コンビニぎり。めんつゆ。バスチだって手打ちそばか。乗り倉が、なんか喉がかすれ声ですけど、最初から。帝国ホテル、この辺あるんですかね。すまんない。え、コロナ後乾いてたらデローザじゃないですかね。ハートマークがつあるやつ、デローザ。まだ犬いないですね。酒焼け山を、景色がいいのと、あと人によっては下りが気持ちいいからって人もいますね。あ、やっぱデローザですか。ですよね、ですよね。あのハートマークは女子になんかキラーコンテンツらしいんで、ちょっと変だな、日本語が。キラーコンテンツは意味違う。うん。え、尿管結石になると麦茶にはその成分がないのか。福井さんいらっしゃいませ。上田市か。上田市は松本から行って右上のあたり。うん、作った。峠、どれだっけ、自転車雑誌かビーパルかに、ビーパルだったかな、あの渋峠までバスで輪行して、折りたたみ自転車 でそこからあの海まで下ってくるっていうのを、あのバックパッカーの有名、著名なバックパッカーのフリーライターの人がやってましたよ。シェルパー斉藤さんって人が。あと今なんて質問されましたか。自転車、今やったら怒られるらしいですよ。あ、もみじいちごだ。もみじいちごだよなこれ。いやでも実のつき方が違う。これもみじいちごじゃないな。
ヘビイチゴは中がスポンジみたいなやつですよね。デロザですよね。これモミジイチゴじゃないけど、キイチゴだ。で、モミジイチゴは一番うまいんですけど、久しぶりあれ、洋州山ごぼうですね、あれは。あれは食べられないやつでした。毒でした。あれは英名でインクベリーって言います。これは多分大丈夫。よっ、写真撮って。ヘッドイチゴが感じが似てますね。道路沿い。やっぱちょっと酸味が強いな。やっぱもみじいちごほど美味しくないな。あ、インクベリーこれじゃないです。インクベリーっていうのは、小さいブドウみたいな、観葉植物として育てられてるやつなんですけど、なんか小さいブドウっぽいと思って口に含むと、口の中がえらいことになります。なんていうのかな、えぐみというか、じゃがいもの芽が出たところともちょっと違うんだけど、あの系統の明確な表現できる刺激名はないんだけど、いつまでも口の中が超不快になるってやつです。が、洋州山ごぼう。あれ、ぶどうじゃないんですかね。なんか、いわゆる山ぶどうってやつになんかイメージ似てるんですけど。ピーパルですよね。今も、キイチゴ本当に、日が無茶言うな。この車の追い道でしかも。イベントありがとうございます。冷やしすぎた。今食べました。食べました。いかんな、なんか、口尖らした風に言えない。甘酸っぱいとか酸っぱかったですね。やっぱもみじいちごだな。石臭く言いました。キイチゴは赤だったり黄色だったり、紫はないかな。渋柿もあれすごいですよね。口の中の摩擦抵抗が上がった気がする。もいちごは、もいちごは総称じゃないですかね。本当だ、稲子来て書いてある。怖い。ラズベリーは、もう総称なんだっけ？北海道まだ全然考えてなかった。とどめ。前こんなとこ通ったっけ？この辺りの街並みさっぱり覚えてない。まあこれ観光地に向かう道路の道路脇なんで、それなりに、ん？何だらけ？マイカーでどこまで行くんだみんな。やっぱり乗鞍高原までかな。それか上高地か。お、いらっしゃい。教授。杉沢村？あ、コンビニっぽいのがある。いや、酒屋さんか、これは。中村屋さん。パイナップル。福岡もなんかなんか事件があったんですかね、あれ。なぜそんなに福岡は治安が悪いというイメージが広まったんだろう。私の子供の頃なんて、手榴弾持ってる人なんかいなかったのに。いや、なんかそれ、煽ってるの逆に。パイン。ペンションはおしゃれなところですか？ペンションは多分、お昼はもうおにぎり食べました。駅前でもベンチで食ってきました。ランチは。九州、鹿児島でしたよね。ネローさんは。スコルトもクロス、どちらでもねえな。これで見てわかるかな。そのどちらでもないね。戦車。乗鞍、温泉行ったっけ前。のんびりですよね。福岡の災害が少ない。地震はこの間、何十年ぶりかであったみたいですけど、何十年どころじゃないのかな。玄界島地震とか、
あれは私が生まれてからこの方なかったですね、地震なんて。高層、そうなのか。ライトが変わった。ライトが、あ、そうそう、これ変わってます。エコノムフォース。北九州はあまり行ったことないんですよね。中村さん、中村屋さんのことか、さっきの。遠藤雅人さん、いらっしゃいませ。フルネームですか。そう、ライトは中山駅前で盗まれました。なんであの盗むんだ。乃木峠は今日は行かずに、いっぺん行きたいんですけどね。乃木峠、なんだろうな、九州。あと、あのファブさんと書く人も必ずいますね。それはハブさんという生主さんにも迷惑なんじゃないかな。生主さんも実名はやめましょう。実名、実名。私は実名晒してますけどね。ライト、今度はキャットアイのエコノミーフォースってやつです。片目なんだっけ、バズーカ。前、あの中山駅前で自転車を、なんか自転車がたくさん置いてあるあたりに置いて、正式な駐輪場じゃなかったかもしれない、あれは。で、1時間ぐらい後かな、ピッカーです。まあでもこの道はまだ箱根とかよりマシですけどね。すれ違い、まあ狭いっちゃ狭いですけどね。でも私、箱根の方が余計きつい気がする。勾配もきついし、車の混み具合もこれどころじゃない気が。クマ。スマホだったらハブナイダもでもある程度いけるかもしれないですね。ノートパソコンは無理だけど。箱根のどこ？箱根の宮なんとか、あと強羅のところあたりとか。あの辺りは急な坂で車が多いイメージですね。なんだっけ、宮の下、宮の下、うちの近所の交差点か。上り、あんまり喋れてません。ハブ台、効率でまだ上がるのかな。ハブ台、ままでも昔のリムダイナモよりはだいぶ軽いんですよね。負荷が軽いというか、効率がいいというか。あ、あそこだ、西の駅だっけ、これが確か。きつさはまだそんなでもないです。夏のツーリングは一応アンドロイドを持ってって、バッテリー残量が減ってきたら、送電力で行こうかな。黒卵、こっちですか。風穴の里、かかったっけ。その人に比べれば私はだいぶ遅いです。どのぐらい重いかな。今でも私の自転車は結構重いけど、前来た時はえらい暑くて、日陰で住んでましたね、ここで。さっき30度って出てました、表示が。もう体感それほどまだ暑くない。今年もスイカ売ってるかな。まんじゅうか。
あ、なかった。多分9キロ12、3キロスペックで、タイムオブや。売ってますね。スイカ100円。ふう、なんかリンゴも売ってるのかな、あれ。ああ、2年ぶり。そう、100円で売ってます。耳に、え、前回スイカだけだったっけ。観光地ですからね。ちょっと待ってください。じゃあちょっと買ってくるので、皆さんはここで見ておくように。電車か、ちょっと待ちよう。うう、天気今のところいいですね。雨降るのかな、本当に。ちょっと雨かしらとか確認しとくか。カリビアン、リンゴ買ってきました。1個150円。どら焼き買ったっけ。どら焼き買ったっけ、覚えてなかった。スイカは食ったんですよね。そう、歯茎から違う。すりおろして、そう、黄色のこれ、あの反射テープですね。最近あのスポンサーからもらった。上高地の方向じゃないですかね。いや、この辺り上高地でいいんだっけ。いただきます。その前に写真。写真難しいな。こんな感じか。こうか。いただきます。うん、あ、凍ったやつ買ったっけ。うん、うん、酸味があってうまい。あ、これ今のところ大丈夫。うん、うん、うん、ちょっと完全日陰に入って、うん、そばは、うん、今日は、うん、あそこからですね。うん、お、これはなんだっけ、キリギリスじゃなくて、あいつなんだっけ、うん、温泉は今日入んないです。あの、炭かと思ったら、あのバッタ系のやつ。バッタというか、何系っていうんだっけ、あれ、クツワガタとか、あの辺りのやつ。うん、カルボマ。また鳴き始めた。鳴くというか、鳴り始めた。うん、そうですね、キリギリスクエですね。あ、ほんま多い。うん、バッ、トン様バットとはちょっと、うん、うん、うまいです。でもこれは追加の方がさっと食べられてよかったかな。
スイカの方があのジュース的に補給できてよかったかも。これはこれでうまいけど。うん。なんかね、この辺りですか。アップルとグーグルでは青リンゴ。またまた上スルーしてきましたね。ていうか走ってないし。なんか分かんない。でも入ってる成分ちょっとでも入ってればこの何でも言えるんですよね。なんか水分だけでこの果物は水分が多いから補給になるとかなんかいう説明見た覚えもある。今が地元石畑県の天気水田村やってて、天気がなんか予報だと15時から雨なんですよ、幕本付近は。いい天気ですね。今日は白樺峠は電波ありそうでした。最後乗鞍高原に下るところが一部なかったかな。本当だ、マスケンサンバが。マス。BGM が。なんでしょうね。さっきの気温表示は30度でした。レポどうだろう。終わった。コードは。ハタさん今888メートル。今度の BGM はなんだこれ。あ、よく見たらこれトイレの外じゃないか。バストイレだろうなこれ。あ、緑なんか見えちゃってるけど。888。これこれ2台、2と3ブラック持ってます。やっぱあの画質はですね、細かさがだいぶ違う。それどうは。そうそう、薄焼きカフェのとこですね。もう一度先かな。ただ今日は薄焼きカフェの前は通らずに行きます。この分だと天気大丈夫かな。あ、そうそう、雨かしら見よう。GoPro 3の3万台ですかね。雨かすらチェック。近くに雨雲はないな。ちょっと南の方にあるけど。少なくとも西の方に30キロは雨雲ないですね。まあでも雲ができるところだからね、この辺り。ちょっと北の槍ヶ岳辺りはちょっと雲ありますね。貧血には。若い子。いや、半分以上若い人に見えるかな、私よりも。そうなのかな。何の歌ですかこれ。もう一回。桃も良かったな。でも桃食べにくいんだよな。おお。ごちそうさまでした。そうですね。泣き。私は。あの隣、そんなに皆さんが言うほど
恐ろしくもないんだけどな。カブトムシはどうかな、食性によるんじゃないですかね、カブトムシとか。さて、じゃあ行くか。じゃあやっぱ白樺峠の方に行くかな。よいしょ。蜂ですか。うん、ここから出た方がちょっとだけでも登らずに済むな。何の話？嫁ですかね。嫁呼ぶ。このあれな、なんて書いてある、水田ダム、水とのダム。タイヤ2.5 インチです。空は割と青空あるんですけどね。あずさかいどのこれ。沿岸は情報修正っていうのは良くなったんですかね。肯定したんだったら良かったな。フランスか。フランスは丘陵地帯のイメージかな、なんとなく。美瑛みたいな。あ、良くなりました。よっしゃ。白樺峠、あ、八木さんいらっしゃいませ。島根の人いらっしゃいませ。ん？どこ住民？延長は、あ、そういや行ってないかな。よっと、確認します。フランスパン、本当にフランスでフランスパンばかり食ってんのか。ん、アフリカか。あれ FM よりこれ流れてますかね、ちゃんと。なんかエラー出てたけど延長はできてますね。いや、FM なんか行ってないっぽい。トマト？今行ってますこれ。あ、やっぱり。そうか、今取り出す瞬間に多分切断してしまったんだろうな。よし。あ、今のは接触だな。やばいな。いよいよやばいな。多分この辺りのあのもう内側の銀線が、金属がむき出しになってるから、角度によってはもう切れるんだな、これ。今日一日持ったら、宿に着いたら交換しようかな。やばいやばい。これですね、この中に入れてる時にぐにゃっとその180度逆方向に曲げられたりするんで、やばいなこりゃ。定期的ですね。もっと超頑丈で細いやつあったらいいのに。 USB ケーブル、こんなクソで。小学生か、この小学生が。いや、小学生の人すいません。うん、トマトに、あー、それもまそうだな。なんて商品ですね。逆に180度曲げた状態で、あのテープ貼ってしまったりしても、逆にそれで接触は保たれたりするんですけどね。まあ今日はだましだまし行こう。ね、多分そうですね。割り箸、ああ、そっか、添え木をやるってことか。なるほど。あ、それ考えたことなかった。それもいいですね。そうか、添え木か。トマトの皮なんで。いや、あの人の魂の、なんだろう、暗い尊さは年齢だけ、年齢じゃないですから。
先週、あ、またイチゴだ。先週Z さんの声かけで集まった奥武蔵、奥武蔵グリーンラインの時は朝の臨港で、電車の中に近くに小学校か中学校ぐらいの女子3人がいたんですけど、中の1人がすごいおばちゃん声で、30代くらいで超話が好きで、若干ハスキーで、声にものすごく勢いが乗っちゃう人、そうなのよとか、なんかこういう言い方する人のおばちゃんの喋り方をする小学生がいて驚きました。しかも話してる内容も、才能のある人よりも自己表現が上手い人の方がとか、なんかそんなこと喋ってるんですよ。おばちゃんか。見た目は小学生か中学生の女の子が3人並んで座ってるだけなのに、中の1人が、あ、花沢さん系、多分そう。若作りもいい加減いい加減にしろというぐらいの、おばちゃんっていうカテゴリー付けも単純に年齢だけに出たら不愉快に思う人もいるだろうな。その喋り声が大きな中年女性みたいなイメージかな。というカテゴリーでよろしくお願いします。そのくん脳内で再生される。分かってる。そう、そんなおばちゃんというだけで差別的に思う人もいるだろうし、私もなんかおっさんというだけで差別することも、差別されることもあるし、年齢いった男性が全員悪みたいな言い方をする人いますからね。30歳以上信じるなみたいな感じで。あ、カッパだ。スワドビー。犬からですよね。うん、そうですね。うん、そうだろうか。信じてよ。動くて。カッパカッパ。年金が、そこそのたり恨む人いるんだろうな。ちょっと勾配緩くなった。バイクいました。また気づいてないバイクに。あれかな、長川ダムが、あの辺りから脇道かな、旧道の方。この辺りなかなか眺めいいですね。あ、沢渡温泉ってこの辺りなのか。あ、違う、沢渡というか、あ、上方向、カメラ上向いてますかね。生意気なガキにはパンチ、生意気な女にもパンチ、強そうなやつには土下座立ててベイベイって知ってますか。という映画というかな、ショートフィルムが昔ありまして、これ知ってるとなるともう30以上なのかな。多分今 YouTube で前向きに行こうっていうキーワードで
YouTube で前向きに行こうで、あとエビ天で検索してください。知りませんか。しかもマイナーだろうしな。YouTube に昔エビ反り巨匠天国というテレビ番組ありまして、そこでアマチュアの映画監督さんというか、その映像制作の人たちの作品を、その金賞銀賞銅賞に評価をつけるみたいな番組があって、イタチみたいな、フェレット、そうそう、イカ天の後番組だっけ、まあ、兄弟番組ですかね。そう、あ、ニコ動に上がってたか、上がってないだろうな多分。その監督さんは、山、そうですか、私は偉大か。うん、涼しい。そうそう、エビ天。もうそろどうだろう、タイヤの問題ってこともあるのかな。今年はシュワルベマラソンっていう、この重くて重いタイヤにしてからまだ1回もパンクしてないです。でもそれと1年ちょいずつかな、違う、いや、そんぐらいか。出力、あ、そう、白樺峠なんとかスーパーリンゴっていう有料道路だったらしいです、5年前まで。で、5年前に無料化したらしい。買って一つきで、まあタイヤは最初ついてるやつはやっぱりコスト優先でダメなタイヤではないでしょうけど、特別いいタイヤでもないと思います、多分。あ、日本一周で、日本一周やってみたいな。終わりました。接触かもしれないから、ある程度長引いたら機材チェックします。日陰は涼しいな。なるほど。リムとビードか、ビードの間にチューブが挟まるタイプのやつですね。まだ個人的にはそれやったことないけど、まだ切れっぱなしかな。トンネル抜けたら機材見よう。狭い、後ろから車来てるとプレッシャー大きいな、悪いことしてる気がになるから。車止めちゃってるとプレッシャーでかい。いや、あ、ってことは映像来てたのかな、さっき。男性じゃないか、アジアンタイヤ、アジアン、400m 結構あるな。
トンネルなんでこの辺りは 400m 長いよ結構。あ、でも意外とすぐ着いた。そこまでが意外と長い。歩道はもうない。歩道はない。ピカピカ今つけたつもりなのがつかなかったかな。ついてないな。ああダメだ。ハスキーボイスで聞こえない。母音は聞こえない。はない。よし、抜けた。うん、歩道ないですね。徒歩の人は頑張る。規制。規制は森倉公園から先は内科規制ですかね。元が。まあ徒歩で高原まで行くのはちょっときついですよね。トンネル。うん。向かえろか。トンネル、いやまだ回避してないです。この先です。ここまではもう抜け他に道がないんで、うん、最弱。帰りも多分通ります。もしかしたら車に便乗させてもらうかもしれないけど、トンネル続きますね。どんだけバス走ってて満員なのか。この先か。多分分岐があるの。ドキドキ、そうかな。行ける。さっきのトンネルが怖かったけどな。クソ、いや。あ、そっか、でもその辺抜ける手もあるか。そうですね。結構歩き、こう。ここにもありますね。下りは基本的にあまりないです。モーター28度。いや、あ、写真間に合うか。温度映らなかったかな。ワープ。森倉と上高地、この先のことかな。